ビームが情報を知ってたのはなぜ？実はこれ。よく考えるとなんでだ。マキマって天使にそうしてたように記憶を奪えるはずだし、脅して口止めするより記憶奪えばよかったのでは。ここ前は10の悪魔の眷属にボムがいることを言ってるんだと思ってたけど、実際には戦争の悪魔の眷属として仲間っていう意味だったのか。そんなホイホイ支配使わんよ。ビームは記憶奪わなくてもレンジを守るという方針である限りは従うからだと思われる。ビームはむしろ知ってることの方が不自然。他の得意科の悪魔たちと同様にビームも本来なら地獄の記憶はないはずだが、マキマさんの支配のやり方にも2種類、恐怖で支配するパターンと自分への愛を植え付けて支配するパターンがある。パワーと天使とビームは前者で支配されてたな。パワーと天使は自力でマキマに歯向かってたし、恐怖支配の奴らは総じて本来のマキマへの反発心が高くてマキマを好きにさせるの難しかったんだろうなと勝手に思ってるわ。まがうことなきチェンソーマンの敵である4騎士のマキマに対して敵対心を抱かずに従ってる当たり支配の悪魔についての記憶だけは消されてると思う。ビームは怪しいけど裏切りもせずずっと仲間でよかった。